おはようございます。メグリカミ太一です。今日はアーティチョークのトルネの仕方を紹介します。基本的に野菜を剥くときはエプルシェと言いますけども、アーティチョークの場合はトルネと言います。この今左上に出ている写真の緑色で囲んだ部分だけが食べられる部分です。その他は剥いていきます。なので単にエプルシェ剥くのではなく、形を整えながら剥いていくので、アーティショーの場合はトルネと言います。このようによく切れる包丁を使ってまず側面を剥いていきます。こまめに前後に包丁を動かしながらアーティショークを回して側面を剥いていきます。側面が剥き終わったところで茎と底の部分を剥いていきます。この時ですけども、アーティチョーク黄緑色の部分か黄色の部分は食べれますけども、緑色がきつい部分は食べれません。なのできれいに丁寧に形を整えながら黄緑、薄い黄緑の色が出てくるまで剥いていきます。最後上の部分を切り落として完成です。ある程度長さを残していても食べれる部分になりますので、これぐらい今回は残しています。それでは2個目剥いていきます。長さを揃えて茎の部分を切ります。余分な刃の部分ですね、ガクの部分は手で取っても構いません。あとはよく切れる包丁を使って先ほども言ったように包丁を細かく前後に動かしながらアーティチョークを回して側面を剥いていきます。このガクを取る作業ですけども、たまに上の方まで取っていってしまうと食べれる部分の身まで一緒に取れてしまいます。なので最低限下の部分だけ手で取って、そのままあとは剥いていってください。剥き終わったアーティチョークはレモン果汁の入った水につけておきます。そうすると色が変わりません。それでは続いてアーティチョークの真ん中にあるフォアンと呼ばれるふわふわの部分を取り除きます。フォアンとは直訳すれば干し草という意味になりますけども、この部分ですね、ちょうど真ん中のこのふわふわした毛の部分を取り除きます。この部分、食べれないことはないですけども口当たりが良くないです。なので取り除きます。この取り除く時ですけども、このようにキュイエルアパリジャンを使ってこのように取り除いてもいいですし、包丁を使って取り除いても構いません。このようにきれいに取り除いてください。またこのように包丁の先端を使って取っても構いません。今日はアーティショートーネを紹介しました。これを使ってアーティチョーバリグールという料理を紹介したいと思います。フランスのプロバンス地方の郷土料理の一つで、バリグールとはその地方にあるキノコを指していました。それを詰め物にして作っていたのがもともとのアーティショーバリグールです。もちろんエスコフィエにも載っています。エスコフィエの場合だと豚だとかマッシュルーム、シャンピニオンパリを詰め物にしてプレゼンにしたものです。
ここ最近でアーティショーバリグールというと、今回紹介するタイプのアーティショーバリグールがごく一般的になっています。それでは必要なガルニチュールを用意します。ガルニチュールアロマティック、今回玉ねぎ、人参だけですけども、セロリを入れても美味しいです。玉ねぎ、人参はブルノワーズに切っていきます。ニンニクは皮をむいて芯を取ってそのまま使います。最後に生ハムもしくはベーコンを使います。今回生ハムの切れ端があったので使ってますけども、ベーコンでも美味しいです。このようにこれもなるべくブルノワーズになるように切っていきます。これが今回アーティショーアラバリグールに必要なガルニチュールです。それでは火を入れていきます。ココット鍋を温めて、そこにオリーブオイル、ニンニク、生ハムのブルノワーズを入れてゆっくりとうまみを出していきます。ゆっくりと火が入り出したら今度アーティショーを入れます。アーティショーを切っている断面の部分を鍋底に向けて、まずその面からゆっくり火を入れていきます。この後軽く塩、コショウをして下味をつけます。生ハムが炒まってきたところで人参と玉ねぎのブルノワーズを足します。アーティチョークは色をつけずに軽く火が入ったところで周りのガルニチュールとよく混ぜていきます。今度はしっかりとガルニチュール、人参、玉ねぎに火を入れていきます。この玉ねぎ、人参によくまず火を入れてから、後で白ワインを足します。白ワインを足してしまうと野菜になかなか火が入りませんので、白ワインを足す前にきっちりと野菜に火を入れます。アルコール分が飛んだところで薄めの味のブイヨンドボライユ、鶏のだし汁を入れます。あまり味がきつすぎるとアーティチョークの味が立たないので、今回はあえて薄めのブイヨンドボライユを入れています。またブイヨンドボライユの取り方は他に動画がありますので、そちらを参考にしてください。もちろん今回ブイヨンドボライユを使いましたけども、ブイヨンドレギューム、野菜だけのだし、もしくは水だけでも十分美味しいです。蓋をして10分ほど火を入れていきます。アーティチョークのサイズにもよりますけども、10分ぐらいで火が入ると思います。火が入ったかどうかはこのように金串で刺してスッと通れば火が入っています。アーティチョークに火が入っているので、アーティチョークだけ取り出して、最後ソース、キュイソンですね、だし汁の方を煮詰めてソースを仕上げていきます。アーティチョークを取り出した後はそのままレデュイ、煮詰めていきます。その時にオリーブオイルを入れて一緒に煮詰めていきます。煮詰まって美味しく味が整ったら、ここで取り出しておいたアーティチョークを入れて一緒に仕上がったソースに絡めていきます。これでアーティチョークアラバリグールの完成になります。あとは温めたお皿に盛り付けていきます。今回香草はローリエ、月桂樹しか入れませんでしたけども、あとタイム、バジリク、ソージュ、あとマジョレーヌなどを入れても非常に美味しいと思います。このアーティショーアラバリグール、子牛、鶏、アニョのガルニチュールとしても非常に美味しいと思います。あと魚であればこのまま出してもいいですし、
最後仕上げに貝と一緒に火を入れて仕上げても非常に美味しいガレンチュールの一つになると思います。なかなか日本ではアーティチョーク手に入らないと思いますけども、手に入ったらぜひ挑戦してみてください。それではお疲れ様でした。ボナペティ。